そうよ。そうよ、音聞いてる。聞いてる。でもこれもでも冬とか温まるっていうのは定番だとして。でも結構前からうん。やったところが店長だって感じしてるね。これすごいよ。同じことやってるの？だって同じことやってるあっちゃん見とったからだけど。ああ、そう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 。そこで、ああ、そうそうそう。だけど自分は何年か前見とったからだけど、今度逆になってる。やりたいなと思ったら、今度やってみた。
いやエネルギーで別ものじゃなくていらんいいよ聞いて
こいる？